今日の飯だ。これだけですか？ローソン何軒回っても売ってない。気合を入れてください。おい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 、やってくれてな。気合を入れろ。朝からローソン何軒も回って商品をかき集めて動画を撮る。でも商社何も買えない。意味があるのか。買ってこないと動画にならないでしょう。それはそうだな。